はい、どうも恭平です。今動画でちらっと見せたと思うんですけど、コーチのベーヤンさんのパーソナルを受けて、でその後コンディションチェックしてもらって、今帰ってきました。で、今減量してるんですけど、次出る大会が FWJ のジャパンオープンと、あと11月にあるアマチュアオリンピアに向けて今減量してます。でもう帰ってきて、あとはもう寝るだけなんですけど、最後の食事、指定されたご飯を食べてゆっくり今日は寝たいと思います。じゃあおやすみなさい。